動車種すべてトラックで輸送されている。パ・リーグは本拠地が広範囲なのに移動して即試合という日程の組み方に問題がある。運転再開のようですね。遅れ1時間程度なら良いですが、無事到着してほしい。オリックスの福岡から新大阪に戻っているはずだけど、山陽新幹線は大丈夫なのか。前回、飛行機予定の日は現地、今日も現地、だからこんな時に現地ってだけっすよな。これは気の毒だわ。ただでさえ移動ゲームしんどいのに、ホークスはホームロックレース編中。間に合わなければ再試合にすればいいだけだと思う。日程組んでるのがチームではない。パ・リーグの日程は移動が大変であること